どうもゆうです。今日はなんと止まらないゲップパウダーを紹介していきます。中身はどんなんかな。うわ、銀紙に入ってました。中身はこんなんです。じゃあこれを食べて水を飲んだらゲップがほんまに出るかをタイマーで測っていきます。食べていきましょう。いただきます。じゃあ水を飲んでいきましょう。ストップウォッチ、せーの。何にも変化起きない。何も変化起きません。なんでだろう。子供にはなんか変化起きないのかな。大人切ってるの全然やんけど。今のところおならもゲップも出ませんでした。結果はこんなんです。結果は何秒何々わかりません。で子供には絶対これは効きません。これ子供には絶対効きません。発表でした。バイバーイ。でもおなじみのバトルやと思うんでね、僕たちもやってみたいと思います。絶対勝つ。絶対勝つ。いくぞ。